大阪でずっと仕事してまして、うん、で大阪の、まあ、仕事移動は全部自分の車で移動してるんですけど、はいはい、あで、まあ、仕事場から仕事場行く時にわーって運転してる時にちょっと鼻歌というか、うん、ふとなんでその歌が出たのかわからないですけど、はい、あのその時にあのチェッカーズのソングフォーユー USA がファッと出たんです、はい、あの僕ら世代に、はい、あの This is Song for USA っていうようなわ、ね、ーって歌ってたら無性に聴きたくなってきて、でなんか聴きたいな聴きたいなと思いながらずっと移動しとったらあのスタイが出てきたんですよ、うん、あほんとりあえず行って当日で借りて、はい、でちょっと聞いて、はい、自分のストレスをそこでなくして、はいはい、あ行ったらええやんと思って、うんうんうん、でもちょっと仕事時間がないんやけど、はい、まあ、とりあえず行ってみよう思ってバーって入ってでバーって探しに行ってほんでまああのチェッカーズやっぱり今も大人気ですからねすごい量があるんですよ、はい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 、でどれやねどれやね思いながらこれかな思ってあのベストシングルコレクションみたいなこと書いてたから、うんうんうん、これかな思ってファッと見てこれ入ってんのかな思ってあの裏の曲名書いてるとこ、はい、バッて見たんですけど伝えあるあるで曲名のとこにこれぐらいのバーコード貼っとるんだなんやねん分からんってなったけどまあでもシングルコレクションみたいなこと書いてるから、はいはい、まあこれでええわ思ってもう急がな思ってバーって言ったらまあまあ混んでるんですよ、はい、レジ的なところが、はい、でもそんな時に限ってねあのおばちゃんが店員さんに、はい、マッチがないマッチがない言って、はい、松田聖子まではあんねんけど言ってんねんけどまあで探すからやってなってこうで探せ近藤雅彦ことマッチやなんでまあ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 ないわそらはってなって急いでんねんってなってほんでもその下にずっといざなわれてわーって行きはったほんで俺がやっと俺の番になって借りてほんでまあとりあえずまあ車に戻ってもう時間ないで思ってバッとほんでわっとこう CD 流らしたんですけど全然知らん曲しか流れないですあれシングルコレクションって書いてたやんってなってもう一回見たらリバースって書いてるんですよ、うん、昔あのレコードやったんで、うん、B 面シングルの B 面のベストやったんですよ、何これってなって時間ないのにもう無理やんってなってとりあえずそれをもうなんかもう 録音し始めとるんですよ、せんでええわってなりながらそれ取ってまたバーンって戻してでもう行かなあかん思って借りてる時間ないわ思ってビャーって帰って車乗ってバーって行ったら聞きかけたのに聞かれへんから、うん、こっち聞きたいわってなって、うん、うーんってなりながらほんであせや思って今なんかあの携帯でも iTunes かなんかで、はいはいはい、なんかポンと押したらもうそれ買える、はいはいはい、ほんでもうまあちょっとようわからんけどやってみるか思って、うん、どうしても聞きたいってなってもう車止めて、はい、で iTunes というとこ行ってチェッカーズって言ったらまたブワー出てくるんですよ、はい、でどれかな思ったらなんかありましたわチェッカーズの皆さんがあの白の上下着てバラ持って7人がこうやって並んでる写真があってこれやんか絶対これやんか思って押したらバーって曲名出てきてわーって見てたらソングフォーユー USA ってあってこれや思ってパンってやったらむちゃくちゃ早いんですよ1曲をダウンロードがなんかこんなバームクーヘンみたいなのがプリンってなったらもう終わりなのに早ー言うてさっきのあれ何やったんや俺思いながらほんでまあとりあえずこれを聞きながら行こうかな思ってピッて再生して車ビヨンって行ったらティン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 ってなったんですよ何これ思って掘ってみたらオルゴールバージョンパッて見たらオルゴってちゃんと書いてますよ。オルゴあの実況中継をずっとやっててで自分でもこれ平気だなと思うんですけどねあの本当は実況アナとしてはもう大失格なところがありまして目の前の描写をしていく実況描写するのがまさに実況ライブなわけですけどあらかじめ用意したり取材をしたりして脳内に映像を立ち上がらせちゃったものは脳内の映像を中心に喋っちゃうってところなんですよ。そうすると目の前の描写が非常におろそかになっちゃうっていう、はい、そういう癖がありましてそれが始まったなと思うのが僕は局のアナウンサーになってテレビ朝日の2年目の昭和53年ですから今からもう39年も前ですけど、はい、その時にたまたま東京国際女子マラソンというのは毎年毎年テレビ朝日が権利を持ってまして女子のマラソン東京でね 42.195キロ、35キロ、あの心臓破りの丘とかそういうの実況するんです。やっぱり先輩のアナウンサーがね移動中継車とかメインのそれからメインの人はスタジアム担当とかでね行きと帰り残りあと400メートルなんてやるのが一番メインなんですよ。僕はその3番手とも言われている東京の平和島折り返し口の担当に2年目で抜擢されたんです。これは名誉でありまして、はい、ものすごい気合入ったんですね、うん、で3日前から一人でテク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 大森界隈とかかつて埋め立てだったところとか築地がメジャーだけどここにも魚河岸があったんだ広く取ってあったんだなとかあその加減なのか
なんか花街みたいなのがあるぞとか、芸者衆が行き交ってんだ、知らなかったこの平和島あたりはって、もうほんと足を棒にするまで取材してがっちり頭の中に脳内映像作っちゃったんですよ。で本番当日になりまして、戦闘グループとか戦闘集団バーッと入ってきたのを折り返しのところだからゆっくり舐めるように実況するっていうところがこの折り返し口の担当の醍醐味なんです。だから先輩の泉さんってね、系列の KBC って九州朝日放送の大先輩のアナウンサーが横でアナサイドって言ってフォローでついてくれて、お前なまだ全然ベテランでも何でもない経験ないんだ、お前プロレスの実況やれよってわけわかんない喋ってんの、ガンガン喋って自由にやれって言ってくれたんです。すごいいい先輩、よし自由にやるぞって思いっきり気合入るじゃないですか。それでずっと待ってたんですよ、ドキドキしながら。そしたら、それでは平和島折り返し口の古田さんどうぞって振ってもらったんですよ、移動中継車から。それで満を持していて、心当たり大森界隈にはって始まっちゃったら自分の名調子に酔うんですよね。かつて大きな魚河岸がこの面積を取っておりました。その影響でありましょうか、粋な若旦那たちがちょいと夕暮れ時になりまして、この粋な黒部屋のあたりに森中をしてあって、そこに何かこう打ち水がしてあるあたりに遊びに行って芸者衆を上げてどんちゃん騒ぎという、そんな舞を舞を繰り広げられていって、ずっとそっちに喋られて、そしたら調子に乗ってどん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 過ぎてるのはなんとなく分かった、もうどうしてもそっち行っちゃった。脳内の映像。そしたら横のもう泉アナウンサー思いっきりエルボー俺にくれたんですよ。バーッとその前喋ろう、戦闘集団っつって我に返って喋ろうと思ったら、戦闘グループも第二グループもずーっといないんですよ、もう遠くに。ガラーンとしてるとはさすがに言えないから、パッと周囲にこう目を凝らしたら沿道を埋め尽くした人たちがいたんですよ。で朝日新聞の小旗をこう持ってるわけです。今まさに振ろうとしてるわけですよ。で振ろうとしてるじゃダメだから、もう振ってるってことにしたいっていう感じで焦りながらも、沿道を埋め尽くした人々がテントに朝日新聞の小旗を振っていますってね、小旗が小旗になっちゃったんですよ。小旗を振っていますとわけのわかんないこと言ったら、閉めて振れって言われたから、第三移動中継車の石橋さんどうぞっつったら、石橋さんも小旗で振られちゃったから焦って、昨年の戦闘はチャンピオンであると言おうとしたら、昨年のチャンポン上昇するんですよ。小豚で振ったらチャンポン上昇するんですよ。それ終わってすぐアナウンス部呼ばれて、アナウンス部長に、先輩なんですけど石橋さんって、お前ちゃんぽんってなんだ、お前そもそも小豚ってなんだバカ野郎、お前何の実況やってと思ってんだって怒られて、で挙句に石橋さんも先輩なんで、お前が小豚って言うからちゃんぽんつったっちゃうのバカ野郎だんだん怒られたっていう話なんですけど。いやいや名調子が振りますよ。僕ずっと大阪で仕事してまして、最近まあちょっと東京のテレビ出させていただくようになったんですけど、まあ東京に来るようになってちょっと気づくんですが、東京の方々って結構大阪の人嫌いやなっていうのを感じるんですよ。まあ僕は何は臭すぎるんか分かんないですけど、まあちょっと離れたところで、まあ大阪の人ってさとか、なんかいや大阪っぽいよねとか、なんで大阪の人ってっていうのをちょいちょい聞くんですよ。あ、やっぱ大阪の人って嫌われてんねんな、ちゃんとせななと思ってたんですけども、ある時僕喫煙所でタバコ吸ってたんですよ、あるおじさま年配の方と若い方がいらっしゃって、まあちょっと知り合ったんでちょっとお話ししてたんですけど、おじさまの方がまあ褒めてくれてるんですけど、あれ小籔って大阪本当にみたいな、あはい大阪出身です、え本当の本当の大阪とか、わけわからんこと言ってくるから、はい、まあ一応大阪市の中の住之江というところで、まあ一応大阪臭いとこかなとは思うんですけど、あそう、それにしたらおしゃれだよね、あそうですか、あれなんです、いやなんかすごいスタイリッシュじゃん、いやそうですか、いやいや、まあ、なんか大阪のやつってさ基本的にダッセーよねみたいな言うんですよ。で、ああいやそうですか、そうですかねみたいな、いや僕大阪なんですけど、でそれ東京で買ったのその服とか言われて、いやこれ一応大阪の近所で買ったんと、下もまあ大阪で買いましたね、あそうなんだ大阪でもそんなの売ってんだとか、すごい偏見はまあでもそれはしゃあないですやっぱりね、その方がそう思ってるから僕は全然いいんですけど、あそこまで思われてんやと、ほんだらすごいその2人で大阪はダサい、大阪の人間は大体服ダサいという話がバーって始まったんですよ、でいや小籔はまあおしゃれだけど、いや大阪のやつってほんとダセーよなみたいな、もうおしゃれなやつなんか見たことねえっていうかダセーよなみたいな、すごい言うんですよ、いやえ越野三兄弟とか大阪やけどなとか思いながら僕もちょっと反論したかったんですけど、まあ偉い人ですし僕もずっと黙って聞いてたんですよ。ほんであんまりにも大阪はダサい大阪はダサいって言うから、あそうやって思い張るきっかけとなった方とか、例えばどんな方がダサかったんですかねって聞いたら、ほら言ってたじゃん前、すっげえダッセー人、俺言ってたよ前から言ってるやつ、あれ誰誰誰、あの人あの人あの人、あ
あの月亭八方師匠、いやそれせこないせこない八方師匠せこいって言われて八方師匠サンプルで大阪人全員ダサいって言われてジジイの落語家やん。やめろそれで言うたら浅草のベテランのおっさん芸人連れてきたら死ぬほどダサいでしょ。何それってなって言えなかったですけど、いや何月亭八方師匠がダサいから大阪人全員ダサいってなんやねん。大阪の人間全員小さいよね。あれあれいたじゃん池の目だから、いやそりゃそうやろってみたいな、ね、サンプル取るとこせこいっていうか。いや僕はだから大阪もおしゃれな人おるよっていう八方師匠だけで判断しないでくださいとは思います。すごいと師匠をつけてる人にジジってどういうことだよ。お年寄りあの人も別にそのファッショニスタとして別に生きてるわけちゃいます。そうですね、ずっとあの人七不足やもんね。ダサいみたいに言わないでください。あのお年にしたら綺麗な服着てはります。腕が短くて百貨店でこうってやつ着てはりますから。サマーセーター皆さん、あのゾウさんの歌ご存知ですか、はい、あの童謡ですよね、はい、あゾウさんゾウさんお花が長いのね、そうよ母さんも長いのよっていうやつですよね、はいはいはい、で僕あれ前からちょっと不思議に思ってたんですけど、なんかこういまいち誰が誰に向かって誰が答えてこどういう歌なんかなって昔から気になってたんですよ、はい、まあじゃあ例えば人間の子供が動物園に行ってですよ、はい、でゾウさんを見て、はい、ゾウさんゾウさんお花が長いのねってじゃあ言ったのかな、はい、でゾウがそうよ母さんも長いのよって言ったんだとしたら、はい、もうそれ花が長いよりそっちの方が事件だよね。そうですね。そうですよね、はい、かもしれへんし、もしかしたらそうよ母さんも長いのよと歌いながらご本人さん登場みたいにゾウの母さんが入ってきたのか。どっちなんや分からんぞっていうのもあるよね、はい、その前にゾウがもう歌った赤いのに乗ってきたら、はい、なんでゾウがメロディー知ってんねんっていうのもあるし、はい、ってことは僕はゾウさんゾウさんお花が長いのねって言ったこの子供はまあ女の子か男の子か分かんないですけど、はい、横のお母さんに言ったんじゃない、あなるほど、うん、そっちの方が多分辻褄は合う、はいはいはい、でもそれだったらそのゾウさんの鼻が長いっていうことゾウさんゾウさんというよりも母さんゾウさんって言わないと状況見えへんねん。でお母さんもそうよゾウさんのお母さんも長いのねって言わないと、はい、母さんも長いのよって言うたら、はい、横のおかんの鼻がバーン長いみたいな。めっちゃ怖いよね。それを僕は飲んでる先でなんか後輩とそんな話をしてたんだ、はいはいはい、そしたらそのうちの一人の後輩が、あ僕あのゾウさんの歌を作ったお孫さん知り合いなんですよ、ちょっと電話してみていいですか、いやええー、よええー、よその別にそんなええー、よそのたわいのない話やから、いやちょっと電話してみますって電話したらすぐ電話出て来たいって言ってるって、おいマジか。ほんで来て、はい、今言うた一連の話を、まあ、女女性でしたよ、はい、延々その話をしたんですよ、はい、その人はずっと本当に静かに聞いてくれて、はい、でただあの一ついいですかって、はい、あのうちのおじいちゃん作曲の方なんです。メロディーのそれは一つなんで来たんや。メロディーはいい、メロディーは分からない、メロディーは歌ってるからこっちは自信の多いごめんっていう話。この間マンションの更新があったんですよ、だからよく考えたらマンション更新もう6回ぐらいしてるなと思って、あということはもう東京に僕まあもともと大阪でやってたんですけど、うん、東京来ても10年以上はどうにやってんのか、うん、みたいな、うん、思いあって、あそういえば東京に初めて部屋借りた時にいろいろあったなっていうのを思い出したんですよ、うん、で初めて部屋借りましたっていう後に、あ今度あの東京に引っ越して東京でやることになりましたと最初に挨拶した人がたまたま劇場で一緒やった楽屋で一緒のリットン調査団の藤原さんやったんですよ、うんうんはいはい、リットン調査団の藤原兄さんに、うん、小林です、あの今度東京引っ越してきてあのこっちでやることになりましたまたお願いしますっていうご挨拶をした時に藤原さんが東京はいいこといっぱいあったらいいねでももちろん過酷な場所やから
辛いことも倍以上あるよっていう言葉をいただいたんですよ。あ、分かりました、もう覚悟します。僕はね、東京に来て深呼吸することを覚えました。あ、そうなんですか。深いな。はい、でパッと立ち上がって藤原さんが楽屋で深呼吸しだしたんですよ。交番もやってみなさいって言って、で横で僕並んで深呼吸したんですよ。こうやって深呼吸してるとね、少なく見積もっても大阪の倍以上アイドルの股間通ってきた空気吸ってるからね。でもね、コバ、仕事では何もええことあらへん、きっとこの先もええことあらへんっていうことになりました。報道ステーション12年やってまして、やっぱいろんな方もコメンテーターとかね、スポーツコメンテーターといらっしゃって、やっぱ圧倒的にキャラ立ってるなと僕なりに思うのは松岡修造さんなんですよ。で、あの人は表も裏もオフもオンもないんですよね。徹底して熱いわけです、あの感じで。職業応援っていう感じで、あらゆるものを盛り立ったら応援したりするじゃないですか。でね、あの同時に筆豆ですっごい手紙とかハガキをいっぱいくれるんですよ。年に何十通ぐらい。不思議なのは、例えば月曜日あるいは異動になって火曜日に、あの方がいよいよ全英オープンに行ってきますと。実況森下アナウンサー、解説青木功さん、私はラウンドリポーターでガンガンリポート入れてきます、これから行きますみたいな感じで火曜日終わる。で、じゃあ頑張ってください、気をつけてねっつって終わるじゃないですか。で、それから2日経った木曜日にハガキが来るんですよ、イギリスから。ついてすぐ書かれたんでしょうね。めっちゃ早いんですからね、セントアンドリュースの素晴らしい絵はがきで来るんですけど、宛名が古舘伊知郎様ってあって、その下半分ぐらいにバーッと書いてあるんですけど、初め肉筆でちゃんと筆で毛筆で書かれるんですよ、はがきなのに。で、字も綺麗でね、達筆で。それで書き出しがこうですよ、日本ではかなり鬱陶しい日が続いていると思われますが、いかがお過ごしでしょうかと。2日前に貼ってんですよ。いかがも下手くれもないじゃないですか。でっかく書いたんですよ、こうやって。で、だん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 もう本当に私服がなくなるから、幅がなくなるから、最終的にえらいちっちゃくなるんですよ。で、全然終わんないんですよ、熱く。思いっきりリポートを入れてみたいと思いましたと書いてあるから、やめりゃいいのに全然ダメで、裏返してセントアントニウスのこのクラブハウスが見えて、綺麗な芝生のフェアウェイとか見えてる18番ホールとおぼしきところ、そのあたりにびっしり書いてあるんですよ。で、またどんどん小さくなって、最後の方なんか米粒に般若心経とか書くしてるじゃないですか。えらい小さいところでも、私は必死のリポート入れますとか書いてあるんですよ。で、気になるから、全英オープン始まるから、報道ステーション終わって深夜枠でこう見たりするじゃないですか。そうするとまた熱いリポート入れてるんですけど、松岡さんのリポート終わりで青木功さんが、あ、これ師匠もね、こんなものね、ちょこんと当てりゃいいし、当てないでも終わっても大丈夫だよとか言ってるわけですよ。で、大丈夫だよとか言ってんのに、これ大変なことになってますけども、今本人は緊張の極みでありましたってまた喋るでしょ。一切噛み合ってないわけですよ。松岡さん大丈夫かなとか思ったりする。で、そうこうしてるうちに、今度は報道選手を僕は辞めるって去年の12月に記者会見やりまして、で、そしたらまた今度は分厚い封書をいただいたんですよ。そしたらまたね、毛筆でね、一番初めから、私は絶対大に納得しておりません、古舘さんが報ステを辞めるんだったら古舘ステーション意味がありません、納得いたしませんっつって、またガーッと書いて、だんだん字が小さくなるんですよ。で、どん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 3枚目ぐらいでもう終わるかなってあたりで、字がだいぶ小さめになりながら、最後の最後の方で、私はとにかく古舘さんが辞めた後必死で報ステを盛り上げます。やるんじゃん普通に。そういう人まあね、やってやりますね、普通にやってやります。しようかな、あの1ヶ月ぐらい前ですかね、中居君から電話があって、あの今日夜僕仕事いついつ終わるんで、夕方終わるんで何してますっていうか、あ、俺もちょうどそれぐらいに終わるわ、じゃあ今日久しぶり行きますか、行こうかって言って、で僕ちょっとあの現場にあの劇団一人も一緒にいるんで、劇団一人も誘っていいですかって、あ、全然いいんじゃない、面白いやんって。僕なんかあの吉本のこういう若手と飲む機会がどうしても多いから、他事務所のなんか芸人さんでも飲みたいなみたいなことを、そういえば長井君に前も言ってて、それから多分覚えてそう言ってくれたでしょうね。で、ああいいんじゃないって言って、ね、六本木の夜ですよ、しゃぶしゃぶ屋さんをなんかちょっと個室取って、で僕と中居君と劇団一人と、あとまあ放送作家のなんか佐田っていうのを4人と、でまあみんなに飲みながら
ながらしゃぶしゃぶわーってやってたんです、はい、でまあそこそこもう縁竹縄やけど、まあもう一軒行くかここ閉めて、はいはいはい、でそこ閉めてでお店出た時にもう劇団一人とその作家の子があのタクシーがなかなかあんまり捕まれなかったんでちょっと遠くまでちょっと捕まえに行ってくれてたの、はいはい、で僕と長井君はちょっとそれを待ってたんですよ。そしたら松本さんってこう声かけられてふっと振り返ったらあのうちの奥さんのなんか知り合いのこうグループの人たち奥さんとかお旦那さんお子さんとか子供はあの姉が行くんだみたいな大丈夫みたいなありがとうとか言うてちょうど向こうでタクシー捕まった感じでじゃあまた今度って言って行ったんですよ。でその後日うちの嫁があなたあの何屋さんと会った、はいはいはい、あったあったあのしゃぶしゃぶ屋さんの前で違うよ、なんかあの人たち、個室、まとなりの個室で飲んでたらしいよ、はい、え、あ、まとなりにおったんや、え、でも個室やのになんで俺らは隣って分かったんやろ、いや、それもう、ま、声が丸聞こえなんだって、はい、もう中井君とあなたの、はい、あ、そうか、やっぱ個室ってでもまあそこまでの密室じゃないから、はいはいはい、結構声もでかかったから丸聞こえやったか、え、どんな会話してたかなと思って僕自分の中で反復してたら、はい、ちょっとドキドキしてきて、はい、あれこれえらい誤解招いてんちゃうか、はい、これこのテレビ今見ているこのテレビを通じて俺その誤解を解かなあかんのじゃないか、はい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 、僕も中井君も結構な頻度で一人ってええよな一人はええよなやっぱ一人やで、はい、こう言うときますよ、はい、スマップ解散しないですからね僕も離婚しないですからね劇団一人のことですからね面白さを褒めてたあいつはやると一人がいいよねちょっとゾッとしましたね怖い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 言えてよかったですね言えてよかったそんな時に言えてよかった話言えてよかった話結構ケンコバさんとかプロレスを好きだから、はい、あ、もう大好きです。ちょっと昔の、はい、だから今僕がやったのは40年前から30年前の10年間ですからちょっと昔ですけど、はい、いろんなことありまして例えばあの宴会になった時の一気飲みが嫌 で、はい、で僕なんかは普通の人間だからちょっと飲むぐらいでいいんですけど僕はねメキシコのねあるプロレスラーのマンションで打ち上げがあった時に日本じゃないからいいだろうって感じで普段あんまり仲良くない外人レスラーなんかも一堂に会して中継が終わってメキシコシティ郊外のトロヨデクワトロカミーノスっていうところの闘牛場でやった後にみんなでね集まったんです、はい、あるマンション、はい、カールゴッチとタイガージェットシンがワインの赤ワインの一気飲みやって、はい、1ダース開けたんですよ。やっぱり無冠の帝王でしょ、はい、片やこっちはインドのクルエルトラでしょ、はい、でこの2人がこう、ね、太い腕を交差させて赤ワインを1本ずつゆっくり回しながら飲んでいくんですよ、それで1ダース6本ずつ飲み干して握手してるんですよ、はい、でそういうのが日常茶飯であった時代なんです。今のプロレスラーの方々はどうか分かりませんけど、はい、である時国内である県のちょっと田舎のところで興行、はい、生中継がありまして、はい、で終わってうわっとそんなに大きな旅館じゃないんですけど2階の大広間を貸し切りの状態で猪木さん坂口誠二さん猪木さんの横に偉そうに俺チャボーズのように座っちゃって横にねこんな座っちゃってうわーっとレスラーがいてたまたま UWF、はいはい、まだ前田明がいて、はいはい、前田高田、はい、こういったところが新日にお礼参りのように参戦してきて新日対この UWF の対立図式でやってるわけですよ。でもまあ今日ぐらいはブレーコで仲良くしようかっつって宴会始まったんです。でちょっと UWF 側がやっぱりいろいろあったんでピキッとしたんですね、うん、じゃあ焼酎の一升瓶で一気飲みやるかみたいな話になって、で僕は内心怖いんだけど内心自分は部外者だからちょっと見てみたいと怖いもん、ちょっとドーッと運ばれてきてまた一升瓶を一本ずつ交差させながら一気飲み、これちびっこは絶対真似しないでください。マジなんですよ。酒ダメですよ。酒ダメですよ。こうやってゆっくり一気に一升瓶飲んでいくんですよ。でそれがね一気に6本ぐらいずつ開いたんですね。そしたらそっからベロベロになった状態から喧嘩が始まった。やるかこらーみたいになったんですよ。もう本当の場外乱闘になっちゃったんですよ。そしたらやっぱりジョージ高野ってね新日にレスラーがいて、はいはいはい、彼はそういうところおとなしくていいやつなんですよ、うんうん、こんなところで口引きってバーンと殴ったり蹴ったりやったら本当に大乱闘だなと思ったのか、でっかい床の間の床柱に3発ドロップキック入れてへし折ったんですよ。バーンバーンって何発もやって、で
ここのすねだったらえらいことになるから足の裏で3発やってギャッてひび割らしてでちょっとへし折りの状態入ったんですよ。でそれであんまりやりすぎたんでゲロ吐いたんですよ飲んでるからね、ぐわってゲロ吐いた。そしたらそれをしように喧嘩になったんです。で新日と、うん、あの UWF で殴る蹴るになったの、うん、みんな殴られながらゲロ吐いてるんですよ、で蹴ったりしながらまた吐いてるんですよ。したらうわーっと大量のゲロになって、僕ね生まれて初めて見ましたけど、大広間から踊り場に出てゲロが、でその板の間の踊り場から2階ですから1階の階段に向かってゲロが1段ずつずるっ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 、僕初めて見ました。それで殴るけれども流血したりしてるで、そうこうしてるもうちょっと猪木さんねこれやめさせて、猪木さんちょっとカッコつけちゃって動じない感じでこうやってってるもう向井さんやらせるしかないんじゃないですかみたいな感じで、そしたら旅館のおかみさんが泣きながらテーって泣きながら這いつくばるようにして2階に上がってきて、僕と目が合ったら僕もプロレスの実況で売れ始めてたんで、こうレスラーが乱闘してるんでレスラーに声かけそびれて僕に向かって、ああ喋ってる古谷さんなんとかしてっつって、この2階だけでも修復する弁償のお金出して、猪木さん弁償のお金出してって言ってますよって、猪木さんちっちゃい声で古谷さん旅館ごと買い取っちゃいましたおかって言ったんですよ、ね、でそのおかみさんに旅館ごと買い取ったらいくらぐらいするって猪木さん言ってますよ、そんなの2階だけでいいです回ることだったら8000万って言ったんですよ。言うねこのおかみさんもと思って、さすが商売人と思って、そんなことしてるうちにもういい加減しろって坂口さんが言って、お互いに吐くは流血するわってなったんで、レスラーにしてみたらそんなに一大事じゃないんで、この旅館には申し訳ないけどあとは新日本プロレスよろしくとやめようってことになったね。で最後下に階段降りながらみんなで降りて、あ俺も落ち着いてよかったなと思って、そしてもう俺がねちょっと呼んだんですよタクシーを、UWF が 5,6 人いたんで2台呼べばいい、大雨の日でしたけど旅館の前までタクシー2台待ってんで、じゃあもうっつって、その時はもう UWF の連中全員パンツ一丁なんですよ、ね、こんな筋肉もりもですごい体だったんですよ若かったから、でその状態で俺が押し込もうとしたらタクシー乗ったら、そしたらまた前田明かなんかが坂口さんに向かって、本当に喧嘩は終わったんだから最後ゲームして帰りたいとか酔っ払って言うんですよ。でゲーム何かしたらふっと横にね、この旅館の1階のロビーのところに小祝りだかなんだか分かんないですけど、でっ深い壺が置いてあって、観賞用の綺麗な壺、はい、でこれを持ってじゃんけんで勝った方が先行ということでパーッと走ってって敵方の相手の額額めがけてバーンって打って、うん、それでふわって膝ついたら負けっていう、どんなゲームこれ喧嘩じゃないですか、ね、坂口さんも変で、え、だったらそれ一回やって終わりにさせようって古田さん司会やってっつうんですよ。でも俺もしょうがないから前田明とジョージ高野でそれじゃ行けよって恨みっこなし、もうこれ喧嘩終わったんだからこのゲーム一回こっきりにじゃんけんぽいって俺が司会やって、したら前田が勝ったんですよ前田さんが。で前田じゃあ俺先行っつって、じゃあ行くよっつって、これ喧嘩じゃないからっつってガーッと壺持ってタッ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 って走ってって、そのレスラー向かって新日に向かってバーンって額に打ったんですよ。したらバッと割れてツーッとまた額が割れて血が出てスッて膝ついた、そしたら勝ったーって喜んで、これで終わり終わりノーサイドっつって、それで大雨の中ずぶ濡れでみんなパンツ一丁で酔っ払ってっから1台目の車にね5人乗ろうとするんですよ。タクシーの運転手さんかわいそうですよ、ブルブル手震えてるんですよ。だけど無理やり2台に僕が押し込んで僕もずぶ濡れになって帰ってもらったって話なんですよ。いやすげえな、これ本当有名な事件でね、旅館1個潰したっていう事件、いろんな方の証言があるんですけど全員泥酔してて話が全然一致しない。唯一、はい、今真実が、今ようやく真実が明るみに出たわけや、はい、なんでそこ滑らない歴史じゃないですか。なんかでも次の日の大会とかでみんなが普通にドロップキックしただけでなぜかみんな血まみれになると。どういうことやったら頭の中から瓶の破片がみんないっぱい出てきたみたいな。はい、私は3人兄弟で兄貴がいて妹がいるんですけども、妹が、今40かなぐらいになりまして、まあ、ちょっと親戚中に女の子が一人だったっていうのもあってずっと可愛がられすぎて、もう外界との接触をほとんど断たれてたぐらい、あんまり人との接触が慣れてない感じに育ってしまいまして、ちょっとおかしな子になってしまったんです。で今の実家 のガレージをたこ焼き屋台に変えたところでたこ焼きを焼いてるんですけども、たまたま、あ、大輔君も知ってると思うんですけど、たまたまこの間松本さんとタムケンと大阪でやってる番組、はいはいはい、松本家の休日という番組で、はいはい、その近所でロケがあったんです。でこの近所そういや実家ですわって話したら松本さんがちょっと寄ろうやお前の実家と、
いやもう時間もないですから次の現場行かなきませんから、うん、いやロケバスの中からちょっと顔出すぐらいでもええやん久しぶりなんやろもう何年も帰ってないんやろから確かにちょっとサプライズで多分妹 たこ焼き焼いてるから行きましょうかじゃあ一瞬だけですよって言ってもう一軒あのガレージのとこもパッとつけて、うん、ねこのスモークのガラスからスパーンと開けて、うん、妹焼いてますよ、はい、こうやってほんでまず久しぶりに帰ってくるお兄ちゃん、はい、ね、はい、そしてもうすごくお兄ちゃんが世話になってる大先輩の松本さん、うん、はい、そしてお兄ちゃんが可愛がってるタムケン、うん、何よりもテレビカメラが急に来るわけですよ、はい、何の前触れもなく、うんうん、その時の妹がたこ焼きを焼いてスパン、ナオミパッと見て、うん、もう一回たこ焼きを見たんですよ。まあまあまあおかしい。そんなバカな。そんなありえない話ないでしょ。ありえない。まずありえないって時にお兄ちゃん登場なわけですから。しかもお兄ちゃんずらかぶってます。いつものお兄ちゃんが。なのにナオミおかしいリアクションが。ん？何なん？っていう子なんです。ほんでじゃあもうとりあえずお前では話しない おかん呼んでくれとでおかんもその状況サプライズですよ、うん、おかんつっかけ上げながら爪楊枝をこうしながらバッて見て「なんなん？」って言ってましたもうちょっとマジなマジですよねおかしすぎるんですよでそんな妹過去にも大失敗というかとんでもないことを犯しててあの僕の結婚式もう20年近く前ですかね結婚式の時に、まあ、ちっちゃいお金その当時お金のやつがちっちゃい結婚式でしたけどもそこに何人かも相方とか後輩も来てくれましたので大輔がねその時にこのビデオカメラを記念に回してくれてたわけですほんでいろんな人にね蛍原さんちょっと結婚を、はい、一言お願いしますみたいなことをずっと回っていくわけです、はいはいはい、もちろんたった一人の妹ですよ、はい、大輔君は「直美ちゃんお兄ちゃんの結婚で一言」パシッとカメラをパシンとするあれ直美ちゃんお兄ちゃんの結婚式におめでとうの一言パシこのラリーが3、4回パンパンパンついたのに最後にカメラに向かってだから私こんなに来んの嫌やってびっくりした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 数人の身内に抱えられて妹をはけていきました身内ですよまあちょっとね変わった人ですよ、ね、河川敷によくいらっしゃるおばちゃんの話じゃないですか1週間ぐらい前なんですけど、僕はあの家族が離れて住んでまして、で行く時には今から行くわって電話するんですけど、電話その2週間前に電話した時に、あーって言うからどうしてんって言ったら、うちの子供がおるんですよ、7歳の。それの、 あの同級生の子供とそのお母様方で、うちのその家に呼んで、ちょっと軽いパーティーっていうかそんなじゃないけど、ご飯会みたいなするねんけど、みたいな言われて、ちょっとえじゃあそれ俺おったことないけど、なんかじゃあこんといてくれっていうことみたいな「いや全然嫌じゃない」って「嫌じゃない俺もやっぱ挨拶しとかないと普段会えないから」って言うて、うんうん「じゃあ行くわ」って言って行ったんですねピンポン鳴らして入ったらもうね雰囲気がチャンスもう歌声みたいなの聞こえてて、はいはい、開けてピンポン開けたらあの友達あの子供が行ってる学校が外国人ばっかりなんで、外国人家族と外国人の子供たちなんです、うん、そこは僕一切そうのはずやのに全く脳に考えてなくて、一気にこの人見知りが出てもうなんか子供は嬉しそうに、うん、ダディが来た言って、うん、ダディだって紹介してくれるけどなんかもうなんていうかハローっていうのも恥ずかしいから、うん、あのみたいな感じで、なんかまあビールをみたいなその奥様方も外国人の人がやってくれて、うんうん、でもまあ楽しくはないんですよね。でサンドイッチとかピザとかを食べて、で子供とかおる分にはこうかまったりして戦いごっこしてみんなでワイワイ、うちの奥さんも英語喋れないし僕も喋れないから、でもなんか取り繕えるから、まあ、ビール飲みながらやってたんです。ほんでご飯も食べ終わってあの子供同士でまた遊ぶようになって、違う部屋で子供同士遊ぶようになったらコミュニケーション手段がなくなって、結局親同士だったら会話って一気にこうなくなるんですよ、うんうんうん、言葉がね、そうでもで一応奥さんはなんかもう舞い上がってるから「はいイエスイエス」とか、その奥さんが
生きて必死に英語喋ってるとこもなんかもう気持ち悪い感じがするなんか Yes, yes, oh, 分かる I'm understand とか言ってその感じもなんか初めて見るなって思って一応ほんで僕のことも気遣ってくれる、はいはい、楽しんでるとか、うん、楽しんでるよって全然楽しくないですで食器洗ったり用事を探すようになるんですよ。食器もゆっくり洗ってもそんなね少人数コップもそんな大量にバイトやないからないからやることなくなってで立つたびにこの旦那が嫌がってる思ってどこ行くんって奥さんが気使っての分かったからいやちょっとトイレに、ね、買い物ないかあーないわって言ってもうそっから逃げれないんですビール飲んでてほんでもうなんか喋るけどなんかパラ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 の時にあのテーブルにあの見つけたんです用事をサンドイッチとかピザがあるからパスタとかあったからあの乾くと思って、はいはいはい、あラップしようと思ってボッと立ったらどこ行くんって言うから、はい、いやラップすんねんって言うなんでってなっていやした方がいいやろって無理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 って言ってなんで本場の国の人やねあのね盛り上がれへんから芸人の旦那が英語も喋られへんのにイエイイエイラップする盛り上げるために旦那がラップしようとしてると思ってヨーイヨーっていうのをだから無理無理無理って泣きそうになったと思ってほんまの国の人やからこんな無理やからこれで私が楽しいからみたいなほんまの国の人ねアホちゃうって言ってだその無理無理無理っていうのが叫びすぎたから子供らも部屋から出てきてびっくりしたんやびっくりしてその外人の奥さんのどうしたんみたいになってて子供もパパどうしたんってパパがまた怒ったみたいな感じになるからいやこうでこうでこうやねんって言ったら子供だけが通訳みたいにすごい喋ってあなんだそんなことかみたいになってびっくりしたよそのうちの嫁の名前でねなんたらがみたいな言ったのってその会社の奥さんが言ってあ無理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 ね言ってあのイングリッシュやったらノノノみたいなことかなみたいな奥さん言ってほんだらその子供がその無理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 っていうのを面白がってこう無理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 とか言い出すんですよほんでもう盛り上がって奥さんもうちょっと違うと教え出して無理無理もっと高い声で無理無理無理みたいなのをあもう盛り上がってよかったなって思ってあれラップ忘れてたからってラップ取りに行ってこうやってたらうちの子がパパどうしたのまたなんか僕だけ拗ねてるみたいな思っていやいやこれお前グラップせなあかんからって乾くやろってカピカピなるからなって言ったらえカピカピって何ってあ乾くドライっていうことかなって言えへんのって言ったらもう言えへんのぐらいでも子供はいいの見つけた言うて感じでその子供どもにあのネテルネテルダディカピカピって言うて乾くことをカピカピって言うんだよみたいなこと言ったらまたそれで盛り上がってもカピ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 みたいな無理無理無理とカピカピカピがもう無理無理無理カピカピカピで最後ウォンビーロングみたいになってる俺俺俺をラップみたいなのやってるやんけみんな楽しかった盛り上がってよかったな仕事で大阪に向かう新幹線を品川の駅のホームで待ってたんですはい、はいはい、そしたら向こうから大仁田が来たんですこんにちはみたいなあこんにちはもう傷だらけですわ電流爆破のうわ電流爆破のやっちゃうみたいな向こうふわって歩いていったんですうわ電流爆破の人やな新幹線が来たんで乗ったんですけどねあの僕前から気になってたんですけどあのグリーン車のあのな背もたれって傾きすぎないですか、はい、あ結構いきます、ね、僕あんなに傾かなくていいと思うんですよ、うん、僕はいやまずあれをフルに使うことはないです、うん、特に後ろに人がいるとやっぱちょっと気使うんで、うん、まあ使って半分ぐらいまでですかね、うん、あ最後までいったらなかなかのもんよね、うん、で僕が乗った時に僕の前に座ってた人が、うん、まあ東京から乗ってきたんでしょうもうすでにフルで倒してるんですよ、うんうんでまあ、これあんまり言葉よくないまあ正直若造なんですよ、はい、こんな若いやつがなんでグリーン車乗ってんの、はいはい、それがもうフルに倒してて、はい、で僕が後ろに乗ったことも見たし絶対気づいたいやそれは僕がタレントとかじゃないですよ、はいはいはい、後ろに人が乗ったということを気づいたはずなのにちょっとぐらい普通上げないですか一切上げないんですよ、はい、うわこれしんどいななかなかの圧迫感やぞ
と思ってたんですよ、はい、でこれどうしようかな、でも注意するようなことじゃないし、別に悪いことしてるわけじゃないから、寝てるし、はい、寝てるでもまあ目は開いてるんですけどね、はい、あそうか、これもう車掌さん来たらちょっとそんなに混んでないから席変えてもらおうと思って、車掌さん待っとこうと思って、で車掌さん待って、まあ、意外と来えへんな、意外と来えへんなと思って、あ、いやって来たんです、車掌さん、車掌さん、大仁田と一緒に来たんですね、向こうで大仁田は大仁田で揉めたみたいで車掌さんに新しい席を求めて一緒に来て、僕の斜め前に座ったんですよ、大仁田が、はい、もう傷だらけですわ、はい、あのね、これ僕いよいよね、車掌さんに言いづらいなって思ったんです、だって今僕が車掌さんに席を変えてくれって言うと、大仁田は俺が来たから松本嫌がって変わったんちゃうかって思うんじゃないか、電流爆破の人やし、ね、これうんうんうん、俺これ泣き寝入りか、ものすごい圧迫感なんですよ、はい、まだ2時間半ぐらいありますかな、はい、うわこれどうしようかな、席も変わられへんしなと思って、うん、ファッて見たら僕ちょっとびっくりしたんですよ、はい、その前の若造、はい、飯食ってるんですよ、あれ背もたれはそのままの状態で、はいはい、背もたれずに、背もたれずに飯食ってるんですよ、何の圧迫背持たれずで、僕は背持たれずですよね、背持たれずで僕は圧迫されてるわけ、はい、え、これどうしよう、サンドイッチとなんか、はい、あのオレンジジュースみたいなむしゃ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 やってるんですよ、はい、これかなんなかなんな、20分ぐらい待ってたんですよ、はい、全然上がらないんですよ、はい、どうなってるかなと思ってファッて見たら、はい、今度なんかパソコンで、はい、なんかこちょこちょこちょこやりだしたんですよ、背もたれずのままですよ、うわこれ俺ちょっと無理かも、まだ1時間半ぐらいある、うわどうしようかなと思ったんですよ、でもあかん俺これちょっと言おうと思って、はい、すいませんちょっと椅子前にしてもらっていいですかって言ったんですよ、ほなあってなって、その若い人は直角にバーンってやったんですよでもね、僕ね、それはそこまではしてほしくなかったんで、僕はちょっと上に上げてくれるだけでよかった、ほんまのこと言うと、その長文でもっと言いたかったんですよ、いや、寝るんなら全然いいんですよ、でもそんな感じならもうちょっと上げてもらっていいですかって、これぐらいのことはすいませんって言いたかったんですけど、あんまりここでダラダラ長く長文で喋ると、大仁田が、なんや松本が一般の人と新幹線で揉めてたぞって思うんちゃうかなと電流爆破の人やから一回大仁田言うてるから傷だらけや、傷だらけも大丈夫分かってます、傷が増えてないから、いや違う違う違うんですよ、ほんまは俺はそんなんじゃないんで、僕はその人にはあの本当は言いたかったのは これもまた言い訳というかテレビ見る、そうじゃないんですよ、僕は望みを楽しんでほしかったんですよ、僕の望みはそうじゃなくて望みをいいぐらいで楽しんでほしかったのに、これも何もかも全部大仁田のせいやから、違うわ、なんで一つも違うわ、電流爆破やし、ちなみに大仁田は最初が終わりまでずっと直角でした、傷だらけやん、癒されたいよね、大阪でずっとバラエティーを やってて、ほんで、東京に去年出てきたディレクターがいるんですよ、で大阪でも一緒に番組やらせてもらったりして、プライベートでもこう付き合ってご飯食べに行ったり飲みに行ったりみたいな、でっていう俺とそのディレクター関係があるんですけど、そのディレクターと一番仲いい芸人が、うん、フットボールアーののんちゃんですよ、うん、のんちゃんとめちゃくちゃ仲良くて、それディレクターが家族奥さんいて5歳の息子さん2歳の娘さんっていう4人家族、今年の正月なんてハワイ旅行にその4人とのんちゃんが一緒に行くみたいな、それぐらいこう仲いいんですよ、で5歳の男の子がもうのんちゃんのんちゃん言ってもうすごい懐いて、でまだのんちゃんは東京で一人暮らし、トイプードルつくしっていうね、
トイプードルを飼ってるんです。そのつくしをまたその兄弟が好きで、つくし君と遊びたい言って、のんちゃんの家行きたいとか言って、もうすごい仲いい。東京に引っ越しても落ち着いたんで、一回ジュニアさんも遊びに来てくださいよっつって、そのディレクターの家に俺行ったんです。5歳の男の子、お父さんと一緒に仕事してる人やっていうんで、テレビを見てくれてて、まあ、5歳ですけど、しかジュニアさん、あこんにちはみたいな感じなんだけど、パパ今日はのんちゃん来ないのとか、えその日の夕方のんちゃんの家行って、そんでのんちゃんと一緒にご飯食べに行こうということで、あの夕方のんちゃんの家行く、やったーのんちゃんに会えるみたいな、まだのんちゃんのとこ行かないの、つくし君と早く遊びたいみたいなね、ちょっと嫉妬するぐらいの、もうちょっと俺しがんでよみたいな、全然まだ味してるでしょみたいな感じだけど、いやのんちゃんのほなもうぼちぼち行こうかー言って、のんちゃんの家行って、で犬出てきて、うわつくし君とか言って、ほんでじゃあ焼肉屋行きましょうって、みんなで焼肉屋行ったんです。ほんで普通に食べてたら、のんちゃんがなんか座敷の焼肉屋さんでなんか落としたかなんかで、パッて頭を下げたんですよ。ほんなら、まあもちろん皆さんご存知の通り、もう思いっきり上げてるわけですよ、のんちゃん。その5歳の子、初めて見たの。その今までずっと見上げてるから、そののんちゃんのこれを初めて見たところを、俺もろに見てもうたんですけど、5歳の男の子が、って5秒ぐらいマジで意味わかんないあってなってあってなってそうかも、ね、コースターをのんちゃんの頭頂部にこう当てるなんかそのもう見たくないっていうことなのか、隠さないとみんなにバレると思ったのか、なんかわかんないけど、コースターでそれをずっとこう隠し出したんですよ。ほらのんちゃん気づいてないから、何してんの、そっから何してんの、何してんのって言って、そっからそんだけずっとのんちゃんになっていてた、その子そっからのんちゃんのことを毒キノコって呼び出した。すごい大逆転、すごかったで、あの顔、毒キノコこれ焼けてるよ、冷た、毒キノコ明日仕事なの、うわ怖っ、毒キノコが焼けてるみたいな、そうやな、会話してくれるんですね。1年ぐらい前の話なんですけど、去年あの相川翔さんが芸歴30周年かなんか で、はい、で主演の映画を撮る、はい、でその品川が監督で撮った「Z アイランド」っていう、はい、でそれを僕も出してもらってたんですよ、はい、コモトも出てたんですよね、はい、でそれで出てて、なんかいろいろキャンペーンを翔さんと一緒にこう回ってたんですよ、はい、で大阪でなんかテレビとか出たりなんか雑誌の取材を受けて、ほんで東京に帰ろうか言って、夕方ぐらいのあの新幹線に乗って帰ったんですよ一緒に。でこう、帰ってる時に僕がこう座ってたら、あの名古屋ぐらい過ぎたぐらいで、宮川ちょっとタバコ吸いに行こうよ言って、翔さんが僕のところ行きはって、であ行きましょうかって言って、なその新幹線が古いやつで、であの喫煙室とかじゃなくて席のあるやつだったんですよ。でそこ吸いに行こうって、こう僕が先頭でこう歩いて、翔さん後ろでずっと行ってたんですよ。ほんで何号車かわからないですけど、すっごい大きいいびきかいたおっさんが寝たはったんですよ、うんうん、わーわーって言うて、ほんでうわだいぶ疲れてるおっちゃんいいなー思って、ほんでその号車行ってタバコ吸うて、で帰ったんですよ。でその号車、おっちゃん、さっきいびきの人がやはる号車に入った瞬間にまたわーって聞こえてるんですよ、うんうん、ほんで翔さんがあれだうるせえなーみたいなであ、はい、そうですねって言って、ほんで僕こう通りながらそのおじさんのとこ近づいていったら、そのもうガラガラやったんですよ、うん、ほんならこう2つの席をくるっと向けて4つにして、ジャケット脱いで、でそのおじさん結構太ってはったんですよ、でサスペンダーして足伸ばしてカーッて寝たはったんですよ、席に ね、で翔さんうるせえなって言ってはったから、ちょっとねちょっと気になって見たら、よう見たら寿司三昧の社長やったんですよ、すごいよ、ね、おうおうおう、でもうふぁーってあるから、あ寿司三昧の社長やと思って、で翔さんにうるせえな言ったら、寿司三昧の社長さんですって言って、で僕横通ったんですよ、ほな翔さんがその社長の横行って、おおでやらはるんですよ、え何と思ったら、ほな社長も社長社長ってやってて、ほな急にもうバンバン
やほら。びっくりして立ちはってんけど、もなんかこんななって、はいはいはいみたいな。急にこう爆睡してあるとか。それも結構な力で、社長社長だから。はいって言ったら、相川です。また行きますって言って。ほんで社長、あありがとうございますって言うたんだけど。いやちょっと。翔さん待って起こすと思ってあんだけ爆睡してはるところ何言うんかなみたいなまた行きますで、ね、起こす大した話じゃない全然大した話しちゃうんですよでまた行くから言うて翔さん行きはるんですよほんで僕いやもうこれもうちょっと翔さんと思ってでちょっと社長もほんまだいぶバーンなってはったから謝りに行こうんで、うん、あすいませんでしたって言ったら、うんみたいなで俺のことも誰か分かったら、うん、で締まり際に見てたらなんか見た分かりますよ何とも言えない何なんこれ寿司三昧のちっちゃいやつ寿司三昧のほんまかお前いやほんまですほんまですもうほんま何なん今のようこそようこそ世の世のちっちゃいやつやほんまですびっくりしたんですそれは熟睡しててポンポンってされて相川そうやってまた行きます言われてさっき言われたらそんなふわさないびっくりしたんですそれで起こすんや翔さんっていう話や去年、うん、あの仮面ライダーの声優のオファーが来て、え、ありがとうございますみたいな、敵役です、で仮面ライダーのもう40年の歴史の中で最強の敵ですみたいな、え、いいんですかみたいな、あれ一生懸命やらせていただきますみたいな話を受けて、その日飲みに行ったのがスピードワゴンの井戸田ちのハンバーグ氏ですね、で行った時に今度実はこういう仕事が来たんだ、あ、そうなんですか、僕実はあの特撮もので仮面ライダーじゃないですけど違うシリーズで出たんですけど結構あれ大変ですよみたいなアフレコ言うて、どんな感じなんって言ったら、やっぱりお子さんがメインのお客さんなんで変なことはできない、うん、なのに連れてくるのはお父さんお母さんなんで大人だけが気づいてちょっとクスと笑えるようなやつをやってください、そういうなんかノリがあるんですって、うん、で僕の時はあの負けて爆発する時に爆発音に紛れて甘いっていう、なるほど、これで親御さんだけが気づいてちょっと笑うみたいな、うん、そんなんありましたよ、小林さんもなんかあるんじゃないですか、うん、ああそうやなちょっと頑張るわで僕あれよく考えて僕それちょっとフレーズみたいなのがないんで、うん、はい、うん、どうしようかな、なんかどういうふうに言われるんやろう、うん、そこから台本が届いて見た時にちょっと青ざめたんですけど、うん、えってなったんですけど、うわこれどうしようってなって、でまあ当日この録音スタジオに行って、うん、でまあ僕ほんと最強の敵で一人であの仮面ライダーを何人も、もう薙ぎ倒すんですよ、うん、でこんなやつに勝てっこねえってライダーがなった時さらにダメ押しとして自らが巨大化して、うん、俺を止めない限りこの地球は闇に覆われるみたいな、うん、ものすごい役やったんですよ、うん、その巨大化する時の一言がルネッサーンこれはキャスティングした人なのか監督なのかがプロフィールだけ見て、あこの子見たことあるよ、あのルネッサーンってやる人だねみたいな、ごちゃダメなんすかね、全然違うから、ね、ルネッサーンって巨大化して倒す、もうほんまに入れた後すぐ上着腕にかけて走って帰りましたね、恥ずかしくても言うたのは言うてるな、渡辺悪い53世の仕事奪っちゃったね、53世やったとしてもルネッサンスの意味分かれへんから、巨大の時しかも違うし、まあ、娘いてるんですけど、まあ、結構年頃で、あいくつだった、今は中学生になりました、あ、はい、でまあ、あのたまにしかやっぱり東京にほとんどおるんで、あのたまにしか喋らないんですけど、やっぱりまあ大きなったなとかアホやなとか賢いなとか優しいなとか、うん、やっぱり喋ったらいろいろこう思うんですけど、小学校5年ぐらいの時にまだその時は一緒にお風呂入ってて、で僕が先出たんですよ、で体バーって拭いてるところに娘もこう来たんですよね、で息子はもう先に嫁はんの方行ってるんですけど、バーってやってたらなんかこの辺で娘が僕の股間見てちょっと2秒ぐらい止まってるんですよ、まあちっちゃかったあれですけど、まあ小学校5年って言ったら結構まあちょっと年頃
じっと見てるなと思って、怖怖怖怖、何見てんの、だからといって何見てんねんとかでいう関係性でもないし、なんかこう微妙な距離感で見てんなと思ったら笑ったんですよ、俺の子か見て笑ったやんみたいな、えこの後どうなのと思って、もうタッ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 めっちゃ怖なってるんですけど、でも何も言われへんし拭いてるふりしてたら、って来たんですよ、うわ喋り出したやんこいつ、何言うの何言うの、うん、金玉ってさ、金玉ってさ、何娘が喋り出しで金玉ってさ、髪の毛それやったら下の毛なんなんと思って怖なったんですけど、もう動じてるとこ見せたらあかんから、あ金玉ってさ2個あるん、2個あるんなってめっちゃ怖なってきて、え何何の話続くんこれ、金玉ってさ2個あるんって言われて、えああまあせやなって言ったら、あそうなん、いやらしいねんけどみたいな、この後何のつ話続くんかなと思ったら、あのな何々っていう子がおってみたいな、私休み時間でボーって立ってたら、その男の子が顔真っ青になってうずくまりながら私のとこ近づいてくんねやって、ほんであのやって言ってくるから、えどうしたんって、あの金玉って2個あるやん、いや私女やから知らんしと思ってみたいな、その娘の、ま、金玉漫談が始まるんですよ、ほんでほんほん言って、ほんであの金玉って2個あるやんって言われて、いや私知らんし、いや確かに弟とかパパのとかちょっと見かけたりはするけど、一緒にお風呂入ってる時でもそんな2個あるとか知らんし、そうなん2個あんの、うん、で、んで2個あるやんって言ってくるから、うん、それは私知らんし、いやあんねん2個、ほんでなあの右の方めっちゃ痛いねんけどこれなんやろって言ってくるね、いや私女やから知らんしと思って、私に聞いてくる金玉2個あることも知らんのに、右が痛いとかって顔真っ青やねんや、ほんで私はあの保健室行ったら、そんな私分からんけど行ったらええやん、いやそういう痛みちゃうねん、いやどういう痛みやねんとか思って、ほんであの問題分からへんかったらええわってうずくまりながら自分の席戻って行ってんけどな、変な子やんな言うてパンツ履いて向こう行ったんですよ、なんかいろんな意味で怖っこいつ話の導入もやけど、一応芸人の父親になんかちょっと滑らない話っぽいやつ試してきてるやろ、なんなんこいつ将来って、いやそれ言わんくてもいいじゃないですか、その、そんなにフレンドリーっていうか、まあ仲いいですけど、そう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 、はい、怖かないやろ別に、いやでも娘さんしょうがなって股間見て笑われたらめっちゃ怖いですね、一瞬びっくりする、なんで笑ってんの、金玉ってさ、だいたい人間ってさとか男ってさとか鉄砲で撃ってさとかやったら分かりますけど、撃ってさ、焼いてさ、やったら分かる、金玉ってさ、怖っ、いや娘さんできたら絶対怖いっすよ、一緒に風呂上がってきて、そういうのも金玉ってさ、自分で嫌な性格だなっていうかね、人間としてどうなのかなってちょっと思ったのはもうだいぶ昔なんですけど、学生大学の時に中君っていう仲のいい友達と2人で箱根の小涌園って大きいリゾート施設がありまして、でそこで1ヶ月間泊まり込みの夏休みアルバイトやったんです、で女性は女子寮、それから男性は男性の正社員寮っていうところの空き部屋に雑魚寝で泊まって、でこういろんなところでアルバイトするんですね、でたまたま僕は短大生で1つか2つ年下ぐらいの感じの同じくアルバイトに来ている若い女の子が和食のメインダイニングで給仕のアルバイトをしていて、あのね、ですごい可愛いなと思って、美人じゃないんだけど好きになっちゃったんですよ、で僕はその大学3年の時のテーマが、大学1年の時にちょっとキスを1回したことあるんですけど、それはちょっとやっただけで僕にとっては未遂な感じで、はいはい、1センチでもいいから舌を入れたいっていうテーマがあった、いやいや、まあ、もう大学3年にもなって20歳にもなってね、20歳の記念に舌をちょっとでも入れたいとかがあって、でその女の子をとても一人じゃ口説いたり、ね、休みの日にデート誘ったりできないので、僕は友達の中君と共謀して、で向こうも2人で来てたみたいなんで、はいはい、2-2 でデートしないかって言うと OK っていうのは時代ですよ、大昔の、でそこで4人とも偶然にも休みが取れたので 2-2 でちょっと小涌園から降りたところに、あの二の平っていうところがありまして、そこのレストランで4人で食事をしたんですよ、でとにかくカップル同士で別れたくてしょうがないんですね、で分けたくて分けたくてしょうがない、で二の平のレストラン出た時に、あのフジテレビ系列の彫刻の森美術館がありまして、
ね、そこでね、じゃあ中君ともう一人の女の子に、じゃあここで別れようって言って、僕らはこっち行くからって、うん、え、なんでって、いいじゃない。彫刻の森行けばじゃん、ほら、だって現代アートの森だよ、ここなんつったって、ヘンリー・ムーアとピカソが出会うところなんて、そんなこと言うけど、お前閉まってるよって、いや、夜で閉まってるけど、その、なんとなく雰囲気だけでもアートな感じだからと思って、適当なこと言ったように、別れちゃったんですよ。で、こう、テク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 洗えてて、僕にはちゃんともう目論見がありまして、小涌園の巨大リゾートの施設の反対側に同じく、小涌園の敷地で山がありまして、そこが子どもの国っていうね、そのエリアなんですよ。フィールドアスレチックがあったりプールがあったり、子どもさん連れてくる方がいっぱいいるんで、そこでみんなこう昼間遊ばせるっていう家族で、そういうところで夜は閉まってるんですよ。閉まってるけど森はそのまま入っていけちゃうんで、施設閉まってるだけなんで、そこへツッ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 って2人で入ってっていい感じになったなと思ったんですよ。でそしたら、何なのこれ、関係ないじゃないって、もう帰ろうよ、こんな暗いとこで、いやいやベンチとかあるから、いやベンチは別に嫌だからと、だんだん焦ってくるんですけど、なんかアドリブかもして受けなきゃと思うじゃないですか。だからこれね、あのもちろん子供の国なんだけど、夜は大人の国になるんだよ。そしたら、何それとか、ちっと軽く下打ちなんだよ。でだんだん焦ってくるんで、こうなんかベンチがあったから、そこに無理やり座って、とにかく座ろうよみたいな。でさっきのテーマである下1センチぐらい入れたいんだみたいな、軽く言えば乾いた感じでいいかなと思ったんですよ、ね、ちょっと舌入れたんだよ。またチッて舌打ちされて、いやだけどね、あなたにとってね、舌を入れるってことは嫌なのかもしれないけど、僕にとってみたら一つの口元の大航海時代だみたいなこと言ったんですよ。これは僕にとっては大きな一歩だみたいなこと言ったら、パッて立ち上がって、もうやだやだ帰る帰るみたいな感じで、あ、本当もう帰るのはしょうがない、もう縁がなかったなと思って、僕もちょっとショックだったけど、僕の喋りがもう上滑りしまくってるんで、あ、これはダメだと思って後ろをつくようにして、そのまま子供の国を出てしまった、それだけの話なんですよ。いや違う、それで終わったんですよ。ダメだと思って、ね、僕が行けなかったと思って、8年の歳月が流れたんですよ。で僕28になってまして、まだ局のアナウンサーでしたけど、プロレスの実況で売れて調子に乗ってるんですよ。ちょっと人間性的にも良くない感じで、今以上に、ね、で調子に乗ってだって、ね、あの本当自慢げに皆さんに言うのもなんですけども、プロレスラーと並んで僕の出待ちの追っかけが男の子とか女の子でいたんですよ。で後楽園ホールでプロレスの生中継が終わって、金曜の夜9時前ぐらいに終わって、バーッと降りて1階のところでテレビのスタッフと一緒に一度東京無線でテレビ朝日まで帰らなきゃいけないという時に、出待ちの人たちがいて、古田さん握手してとか言って、こうやってずっと握手して偉そうに、どうもありがとう、どうもありがとう、どうもありがとう、ちょっとこれからテレビ局帰るからって言ったら、一番最後尾にいた女性が、そう30手前ぐらいの女性がね、あの僕に言って、古田君って言ったんですよ。あれ僕知ってる人ですか、古田君覚えてないと、ごめんなさいちょっと覚えてませんとか言って、ちょっと急いでるんでっつって、ふわってこう行こうとしちゃったんです僕。そしたら僕の背中に向かって、古田君ほら夜は大人の国って言ったんだと思って、もう一度振り返って表情など凝視させてもらったら、全く変わっちゃってんですよ。その瞬間僕の心に浮かんだ言葉、勝ったと思ったんです。やれっつって、だから今悪いんだよ、もうこう書いたら正直に言ってるわけ。めっちゃ悪い。いやすごいウキウキして東京無線に乗って帰ったんですけど、ウキウキしやな、めっちゃヒールやん、すごいな、ウキウキするんですか、価値観です。でもやっぱり悪いやつだと思ったから、そこからはだんだん直していったんです。修正していった、はい、修正していった。でも声の書き方はすごいですね、夜は大人の国って、そのフレーズはね、素敵な話だよね。いい話はもう下1センチとかの声のかけ方じゃないですか。中学2年の時なんですけども、11月の下旬だったんですけどね、寒い日だったんですよ。2時間目が、体育の時間で、寒いからもう短パンごと上に学生ズボン入って、で3時間目が歴史の時間だったんですよ、どうでもいいけど。でこうやって歴史の授業を受けてて、あともう1時間で4時間で土曜日半ドンつった時代で帰れるななんて思ってたら、思いっきりお腹差し込んだんですよ。あ、これ下痢だな、冷えてんだなと思って、で先生すいませんって言って、ちょっとあのトイレ行っていいですかと、行けよお前、我慢できないのしょうがない、でトイレ行ってダーッと駆け込んだんですよ。で3つあの台のトイレがあったんですけど、当然余裕がないから手前のトイレポンと入って、でもう何も見ないでバッとね、全部ずり下ろして、和式トイレですからその時代は。でこうやってトイレし終わって、バーッと流して一方向ついたんですよ。さあお尻拭いて出ようかなと思ったら、トイレットペーパーがくしくもないんですよ。で今だったらこうなんか台かなんかがあって3つぐらい並んでるようなトイレもあるのかもしれませんけど、その当時何にもないんですね。で誰もいないからいいようなものの、
でやっぱりお尻にうんこがついてますから、あんまりこう全部ずり上げるのも嫌だから、下半身丸出しの状態で全部くるぶしのあたりに学生ズボンやら何やら溜まってる状態で、カニのように横歩きして隣のトイレの方をパンと開けてみたんですよ。そしたらないんですよ。で最後窓側の方の一番奥のトイレ開けたらないんですよ。くしくも3つともないんですよ。でどういうわけか、そこが自分の古巣でもないのに元のところに戻って、もう考えたら意味ないですよね。意味がない、ただ U ターン、U ターンラッシュみたいな。で戻ってまたしゃがんで、なんで不幸かな、もうお腹も収まってるしと思ったら、やっぱり何もないので、一番下に入っていた、密着していた白いメリアスのパンツ、まだ BVD のブリーフとか出る前ですよ、白いメリアスのパンツ、一番柔らかくて薄めだからいいやと思って、それでお尻を入念に拭いたんですよ。で僕もやっぱり中日っても子供もいいとこですよね、こんなもん流れるわけないのにポンと便器に捨てて、水性が強いっていうのを知ってたから、ゲーッと押しっぱなしにしたら、グワーグワーグワーっつって、なんだかんだ抵抗してましたけど、最終的にそれがきれいに入ってって、穴の中に半分ぐらい見えてるぐらいで流れ切る寸前ぐらいになったの。あ、もうこれならいいやと思って、もうバックレられるだろうと思って、早く授業戻んなきゃと思って、それでパッと入って学生相撲も直して出ていこうと思ったら、もう一回第二波が来たんですよ。うわ間が悪いけど、もう一回来たと思って、もう一回しゃがみ直してずり下ろしてしたんです。でちゃんと流したら、まだ少しメリアスのパンツを見切れてるんですけど、基本的にうんこも全部きれいに流れてくれて、透明なお水だけになったんですよ。さあどう拭こうかと思ったんですよ。で前の時間が体育だったんで、分厚いあの白いコットンの短パン履いてたわけですよ、ね、こんな硬いゴワゴワの拭いた後どこに捨てんだと思って、ゴミ箱もないと思ったけど、やっぱり拭きたい一心で拭いちゃったんですよ。でこれ見ると汚いから、これも流れてくれるかなと思ったんですよ。でバンと投げて、水性強いから大丈夫だってガーッてやったら、さすがに流れない。だから何回も何回もガーッザーッザーッザーッてやってて、もう一生懸命もうやってたら、ズズズズズズっと流れてくれて、最後ガーッと右手で押してたら、でちょっと左手でフォローして、ズズズズズズってやったら、最後このちっちゃい穴にグギュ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 ッと収まってくれたんです。きれい収まったんだけど、その白い分厚いコットンの短パンの後ろのお尻のパッチポケットに、でっかくその当時黒い太いマジックでフルタッチって書いてあるのが全面に来ちゃったんですよ。もう何やったって揺すったってなんなくて全然動かないんですよ。身じろぎもしない、もういいやと思って出てきちゃったんですよ。それでノーパンのまんま学生ズボンを履いて、で何食わぬかで歴史の時間に戻ったら、お前遅いなって言われて、何回も来まして、まあいいから座れみたいなこと言われて、あっという間に4時間目も終わって、で打ち帰ってちょっと不安だったんで、なんか酒飲んでたんだけど、親父の前でこうこうこういうことがあったんですよ。おふくろと親父の前で言ったら、親父が酔っ払ったか分かんないけど、完全にお前退学になるぞって言われたんですよ。こんなことやってフルタッチなんてなってね、公序良俗に反するとかいろいろ言われて、で次の日日曜日だけど、おふくろと一緒に菓子折り持って、用務員室の方々が泊まり込みの時代だったので、行ってすいませんこうこうこうでったら、君か小立てくんっていうのはって言われて、昨日竹竿でくれてみてくれって、こんな竹竿でつついたってなんだって出てこないけど、一生懸命手使ったり竹竿のところでこうやって引っ張り上げたんで、君そういうの気をつけろよって言われた話なんです。ここだってくん、ここだってくんって。いやちょっと連続できましたね。うわ、古田さんのねお話の後でちょっとあれなんですけど、お金のない大阪時代にはやっぱり劇場でずっと待ってて、売れてる先輩の人にご飯連れててくださいみたいなのを、意外と僕はそういうのをずっと待ってて、で結構連れてってもらってたんですよ。もうジュニアさんももちろんですけども、もこわさんとかいろんな方にね、大輔さん、宮迫さんもお世話になってます。もちろん大阪時代に。でメッセンジャーの黒田さんっていう方は僕の家の近所に住まれてたので、まあご飯を食べる前に必ず大阪の結構まあ下町のところにある銭湯に行くっていうのが、まあそんなに頻繁じゃないですけど、まあ時間あったら行こうかみたいな感じで行ってたんですよ。でその銭湯はもうすごい、じいちゃんがもう本当にみんなが大好きな銭湯で、でまあ個数も結構ありまして、まあそれこそサウナ、ラドンもちろんあって、水風呂があって、電気風呂あって、ゆず湯もあって、でちょっと赤褐色の高濁った薬草湯もあって、木炭の湯があってって、いろいろこう個数が分かれてるところにあって、まあ好きなところに入ろうか言ってなってたんですけど、でまあ服脱いでバッと開けたら、結構人がもう夕方ぐらいの時のように人がバーッとおじいちゃん入ってて、わあ今日はちょっと混んでんなと思ってたら、木炭の湯のおじいちゃんがバーッと開けあって、でそこの木炭の湯は今僕が見たら何にもこう誰も入ってなかったので、ああここ入ろう入ろう入ろうってバーッとこう入って、
でいろんなところにはやっぱこうネットがこうあってそこに炭を入れてたり柚子もネットの中に柚子入れてたりとかっていう薬草のネット入れてたりとかってなってたんですけどバーッと入ったらネットのとこから木炭がパーパーッとこう出てたのでなんやもうちょっと木炭出てるからちょっと黒田さん僕ネットにしまいますわってパッと取ったらうんこでした。急やな。いやいや僕もほんまにこれぐらいやった。相当黒いんですか。相当黒いんですか。相当黒いんですか。木炭で間違うぐらいですからね。よほど不健康かイカスミの。マジね。木炭で間違うぐらいです。古田さん、うんこの話したから。うんこをつなげていったんやな。まあ今の話も水に流してくれたさほどうまくはない。古谷さんがでも3回柏で叩ってる。優しいです。楽しかったな。だいぶ前の話なんですけど、新幹線に乗っててちょっと眠たいからこうやって窓側やって僕こうやって寝てたんですけど、急にドンってなって、はい、ってなったら横でおっさんが乗ってきて、はい、あの結構ガサツな座り方されるやつで結構ガッてなって、あのあーってなりながらガーってなってたら、もうなんかそんなおっさんに限ってなんか上に荷物置いてんのにちょっと忘れてまた取って置いてまたドンってやられてまたドンってなって、もう何やねんな思って、もう腹立つわ思いながらこう目つぶっとったら、なんか一人でずっと暑いわ暑いわ言ってるんですよ。ほんでまあ夏やったからそれ暑いやろうと、ほんでもう別にもう一人で黙っとってええやん思ったら、おアイス食べよう、アイス食べよう、新幹線のアイスアイス食べよう言うてるんですよ。でも食べたらええやん思って、俺めっちゃ好きやからな、誰かおんのかなぐらいむちゃくちゃ喋るんですよこれ。ほんでもほんでもそうなんや思いながらずっとなっとってね、ちょっと待ったらまあアイスクリームを売りにお姉さんが来て、あお姉さんお姉さんって言うて、もう声のボリュームをだいぶ間違えて、ほんでもう来はって、ほんだらあのアイスちょうだい言うたら、バニラと抹茶がありますと。ほんならもうなんか焦りすぎてバニチャって言うてるんですよ。もうなんやねんな、何を焦ることあんねん思いながら俺もずっと目つぶってたんですよ。ほんで、ああじゃあごめんなさいバニラでって聞こえて、でなんぼ言ったら、まあその当時260円やったんですよ。で260円ですって言った瞬間にそのおっさんが、260円もすんねやって聞こえて、ええわって言ったんですよ。まずめっちゃ楽しみにしてたんちゃうんかっていうのがあって、200円や思ってたって言うんですよ。ほんでええわって言って、ほんでアイスクリームのお姉さんの声だけが、アイスクリームはいかがですか、アイスクリームはいかがですか、アイスクリームはいかがですかって言ってもたんです。ほんでずっと、おお食べたかったなおおって言うてるんですよ。であんまりにもうるさいからパッて見たんですよ、おっさんの方パッて見た時に、なんでそういうことになったんかは全然わかんないんですけど、パッて見たら、おっさん100円玉2枚目の上のして寝てたんですよ。なんでってなって、怖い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 よ。そっからずっと食べたかったなーって。やばいやばい、それやばいな。200円を握りしめてたんだと思うんですけど、なぜここに置いてこうしてたかわからない。あのね、北海道旅行にね、はい、なんか2年ぐらい前かな、行ったんです。で北海道なんで、なんか誰か北海道旅行やから紹介してくれる、案内してくれる芸人おるかなと思ったら、あのうちの会社はおにぎりっていう、はいはい、あれ北海道出身の芸人なんですけど、おにぎり連れて行こうかって、でうちの家族とでおにぎりとで北海道行ったんです。でもどうせ北海道まで来たし、おにぎりの実家ちょっと寄っていくかみたいな、うん、マジですか、うん、でちょっとねお父さん体壊してはって、ちょっと今あの車椅子乗ってはったりとかするっていうのも聞いてたんで、うん、もうちょっと俺挨拶しとこうかな、うん、もうどうせやったらもう、はい、あ午前中行こうか、昼前ぐらい行ってもパッと行ってパッと帰ろうか、うん、で本当ですかありがとうございますって言って行ったんですよ。そしたらもうお父さんとお母さんも、あもうすごい恐縮してはって、でもう多分わざわざ着替えてくれたんでしょうね、うん、普通なら多分パジャマだったんでしょうけど、すごいちゃんと確保してもらって、なんか車椅子で出てきはって、もう本当に息子がいつもお世話になってますって言って、もうお父さんとお母さんがもうすごい泣きはって、うん、もう松本さんの番組はいつも見てるんですって言ってたんですけど、あの奥のテレビからずっとサンデージャポン真裏真裏ワイドなショー見てないんかい。まあまあね、録画してるのかね、じっくり見るために録画してるのか、習慣みたいのもありますし、習慣って恐ろしいな。すいません、出てる。
フジテレビの、フジテレビの、まあ、あるディレクターさんがね、はい、結婚されるってなって、はい、結婚されて、で、まあ、まあ多少芸人さんとかタレントさんなんかもこう来てる、うん、結婚式で、もうねめちゃくちゃ素敵な結婚式やったんですよ。その新郎新婦もほんと微笑ましい、あほんまにこうなんかいいなっていう結婚式やったんですけど、まあ新郎新婦入場されて、ほんで新郎側の、挨拶でっていうんで、もちろんフジテレビの偉いさんがマイク持ち合って、はい、でやっぱりフジテレビですから、うん、ちょっと毒吐きながら、うん、笑いも取りながら素敵な挨拶されました、うん、次新婦側の先輩の方が挨拶されるっていうんで、女性の、まあ、キャスターをやられてる方がこう挨拶されるんですよ。本当に本当に今日はおめでとう、うん、いや本当にまあ、かめま、本当にマッキーは、うん、あ今日はいつも呼んでるニックネームマッキーって呼ばせてください、うん、いや本当にマッキーは本当に頑張り屋さんで、いつも私にあれはどうしたらいいんですか、これはどうしたらいいんですか、本当にいつもいろんなこと聞いて本当にすごく素敵な女性です、うん、みたいな、うん、こう話をしだしはったんです、うん、もうすごく流暢に、うん、でこうみんなこう俺隣陣内やったんですけど、まあずっと聞いてたんです、いや本当に本当に素敵なマッキーは本当に素敵な女性で、一度マッキーが私何々さん好きな人がいるんですってこう来たんです。でもまだマッキーは若いし、まあいろんな人を見た方がいいんじゃないのって私は言ったんですけど、いや私はもうあの人以外考えられないって、すごく強いすごいもう曇りのない目で私を見つめて、あの人しかいないんです、運命の人なんですって言うんです。私はいやまだ若いからいろんな人と知り合った方がいいんじゃないの、いやあの人しか私は考えられないって言ったんですみたいな、え、これ結婚式ですから結末、それがまあその信号ですよね。それにみんなが集ってるわけですから、だからまあ言うたら全員オチ分かってるわけですよね。で私がそう言ったんですけど、やっぱりマッキーは真の強い子で、それが今の新郎なんです。もう全員がでしょうね。え？で陣内も兄さん、もう10分経ちましたよ。ありがとうね。いやでも本当にね、マッキーは本当にこんなことがありました。いや本当にすごくこうトラブルがあった時もこうやって本当に回避して、若いのに本当にしっかりしてるんですみたいな話があって、お陣内これマジか。もう15分経ってんだよ。いや本当に今日は本当におめでとうございます。あ、終わった終わった。でも結婚というのは本当に大変なことがあります。チャプター2入ったんだよ。もうシャンパンただの白ワインみたいになってる。本当に私も先輩として言わせてください。結婚生活っていうのは本当に大変です。本当にいろんなことがあって、私も本当にいろんな努力をしてきました。マッキー私と約束してください。いや素敵な挨拶なんですよ、はい、素敵な挨拶なんですけど、まあ、時間がで、それは別にあの芸人さんじゃないですからね、うん、もちろんですけど、うん、そう笑いは一切取りに行きはらないから、うん、僕らはやっぱりちょっとこう、うん、欲しがってしまう節があって、これは僕らが悪いんですけど、うん、本当に結婚生活って本当にいろいろあって、でもね一つだけ約束してください。どんなことがあっても手をつないでください。本当に結婚生活意見が合わないこと、喧嘩をすることもあるでしょう。でもそんな時本当にしんどいとは思いますけれども、マッキーそして旦那さん手をつないでください。おい陣内これ何や。いや本当に私もあの皆さんも本当にこの手をつなぐっていうのはもう3日間怠るともうお互い恥ずかしくてつなげなくなります。だから意見が合わないこと、大きな喧嘩した時も絶対に手を本当に今日はご結婚おめでとうございますみたいなんで、はい、終わった終わった言って、まだ乾杯してませんからね、ほんで乾杯の挨拶で、まあ、すごい挨拶こう短くて笑いもどーってじゃあ乾杯みたいなのがあって、ほんでもすごい結婚式やったんですよ。ほんなら今度テーブルスピーチって言って俺のところのテーブルを降りてきやって司会者の方がそこに高橋マーズさんがいたんですよ。高橋マーズさんいますんで、高橋マーズさんに一言まずはもらいましょうって、マーズさんもいやもう私いいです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 、そういうやつにマーズさんお願いします、じゃあ一曲歌います、いつでも二人はシンデレラハネムーン、ドーン短い時間でドーンとって、あんな今度こっちにジュニアさんおられますんで、ジュニアさん一言お願いします。で本当に新郎新婦なんか並べさんに聞くとなんかドラマで
共演されて、うん、新婦に打ち上げに勇気振り絞って電話番号を出したら、うん、それが向こうから電話かかってきて、そこからいやそれは俺とノリカの話やーって陣内が突っ込んで、うん、まあまあ笑いになって、うん、やめやめみたいな、こんなめでたい席に陣内呼んですいませんなんでやねんとか言いながら、うん、まああって、ほかにも芸人いっぱいおるから、うん、あの野口拳の吉村が、うん、こんなら久しぶりにで上脱いで脇鳴らしますって幸せなら手を叩こうパンパンって脇鳴らしてのは盛り上がって、うんうん、ほんで最後も新郎のめちゃくちゃしっかりした素敵な挨拶があって、この度は本当にありがとうございました、うん、ただいまより新郎新婦が皆さんお出あのお送りするのに準備しますんで、うん、しばしお待ちくださいみたいになったら、うんうんうん、めちゃくちゃいい曲流れて、今の結婚式すごいなことなんですけど、さっきまであったことを来てはるお客さんの名前バーってスタッフロールみたいに流しながら、めちゃくちゃいいメロディーに乗っけてスローでさっきまでの映像が流れるんですよ。同時に編集してんねや。どこでこれやってあんねやろみたいな。マートさんがふわーっと出たり、で俺がマイク持ってて横で陣内がわーっとか、吉村がわーっとかの中にどうだあら、もううちのテーブルドーン、いろんな角度の2時間半前にあんだけネタ売ってたのこのためか、またやっぱりネタ振りはしっかりするべきやっていうね、お笑いの勉強になりました結局そっちが受けたりしてしまうと。報道番組でよくあって中継とかあってね、あの聞こえませんか、聞こえませんか、はい、ちょっと回線の具合が良くないようですね、うん、一旦コマーシャル入れますとか、よくあの突発的なことが起きたりすると、はい、電話回線もつながらないとか中継回線が無理だとか突発的に起きますよね、はい、うん、でそういうことはよくあるんですけど、僕なんかこう12年やってるとね、ふっとこう感じることがあるんですよ。例えばだいぶ前に女性記者がアメリカの西海岸ロサンゼルス郊外である事件があったというこう記者として立っていらして、それを僕は振るわけですね、東京のスタジオから。それでは何々記者に伝えてもらいます。で僕もね、ちょっと長い振りがね、一個も癖なんですよ、やっぱりね。やっぱり例えばドイツのバーデンビルデンブルグ州の州都シュトットガルトのギルスベルクホール前に何々田中記者がいますとか、いちいち言わなくていいんですよ、そんなそれ言いたいんです、ね、自慢げに言いたいんですよ。 F1 の実況やってても、ね、レイトンハウスのマウリシロ・グーゼルメンがコースアウトだとかいうのは、やっぱりアルバイトの子がもう F1 オタクがマウリシロ・グーゼルメンってこのフジテレビの川田町で入れる前に俺は現場でつけたいとか、そういうことに必死になってきたから、大人げなくそういうこと長く振っちゃうっていうのもいけないんですよね。で長くね、ロサンゼルス郊外のどこどこのってね、どうでもいいのに振って、じゃあそちらからあの分かってる情報を伝えていただけますか、何々記者って女性記者がちゃんと喋ってくれる。でなんとなくディレクター通じてこういうこと聞くよっていうのはもうギリギリ5分前ぐらいとかに入れてるケースが多いですから、向こうもちゃんと、あ、それに関してはですね、まだこちらの FBI が動く前のとかいろいろこう喋ってくるわけです。で2つか3つぐらいの問答終わって、でもやっぱ聞きたいことって突発的に生ですから出てきますよね。でそういう時に打ち合わせなんかしてなくたって、そのくらい記者だから対応してほしいし、分かんないことはその辺については分かりませんってはっきり言ってほしいから、記者がプライド高いの分かってるけど、ついね、意地悪でも何でもないから、あ、それからですね、こちらの方に逆に情報が入ってきてるんで裏は取れていないんですけれども、ロサンゼルス市警の話によると一部容疑者がそちらの近郊に潜んでいるなんていう情報も入ってきてるんですが、そのあたりについて分かってますか、何々記者って言うと、分かってますかって聞いた、ちょっと回線が悪いんですけど聞こえません、あまりにも素早い対応だから一瞬聞こえてるのかなと思うけど、聞こえておりませんって玄関に否定されるから、あ、失礼だなと思って、じゃあちょっと一旦置きます、コマーシャルですとかやって、それから半年ぐらい経ってまた同じ女性記者が、今度は国内なんですけど、国内であるまた事件がありまして、高速道路の近くとかに立っていて、それでは何々記者お願いします、そちら分かってる情報はって聞いたら、こうです、こうです、え、それから一方でこういうことはどうなんですか、え、これはこうですってきちっと話してくれて、でまた聞きたいことがあって、かなり交通渋滞が起きているようですけど、そのあたりのことを警察はどういうふうに捉えてますか、今の現状、ちょっと聞こえないんですけどこれはと思ってだってレスポンスが早すぎるしおかしいと思ったけど、大人げない対応取れないし、いじったりできないでしょ、わかりました、わかりました、どうもありがとうございましたって言って、でコマーシャル入ったんですよ。で僕は何気なくなんだと思った、半年ぶりに見たけどさ、あの人だいぶ老けてないって、私老けてませんよって聞こえてるんですよコマーシャルの間回線残ってるんですよ、つながってる、こういう人がプライド高いから、あと2人いるんですよテレ朝に、トータル3人知ってるんですよ俺、バクない男らしいからやめてから言うんですよこういうこと、やめてねって言えないですそんなのは、ゲストさんもしているけど今だから言える知ってますけど、あと2人いるんや、確かにそんな多いんや。